花尾芳郎の、はい、行きます。音楽魂、あーイエーイ、元気です。はい、皆様こんにちは、金尾芳郎でございます。1週間ご無沙汰いたしました、金尾芳郎の音楽魂、今日も楽しくやっていきましょう。いや今日はいい天気だよね。まあ、風が強いですね。まだね、あ、風はね、特にこのビルのね、武蔵小杉タワープレイスは、うん、すごいですね。すごいよね、いつも暑いけど ね、すごく、強いですけどもね。今日はね、久々にね、僕は古いお友達と会いました。はい、まずは松下俊美さん、はい、よろしくお願いします。よろしくどうぞ。はい、ね、あのお友達、お友達、うん、あの九州時代ですね。九州時代になるよね。でもう何年になろうか、ご紹介しましょうか。はい、松下さんの方から。じゃあ、え、私から知るのおかしくないですか。 いきなりね、藤本雄二さんいらっしゃいます、はい、どうも、はい、ありがとうございます。やっと来れました、夢王です。ありがとうございます。本当に夢王です。ね、あの何年、どれぐらいなるかね。45年ぐらい会ってませんね。あ、45年引くといくつの時若かりし、ね、少年時代。そう、お互いに若かったかもしれない、ね。うん、だってこの間白浜君とあの会ったのも40年ぶりぐらいでしょ。そうですか、ね。そうそう、だからあの川田君のね、ギター、僕はね、あの昔からあのデビューした当時からのね、ギターで川田君のお友達っていう後輩だったんだよね。そうです、それは、はい、あの紹介でね、はい、最初一つ下でしたね。一つ下かね。あので、北海道にあなたはね、はい、行きました。なし行ったと。なし、なしっていう、もともと小さい頃から動物が大好きで、へえ、でね、音楽でどうしようか迷ってて、もう動物の方行こうと思って、あのムツゴロウ王国でしょ、はい、そういったらちょうどムツゴロウ動物王国が始まったばかりの時で、あ、それじゃあ1980年ぐらい、そう、ちょうど1980年俺が行きました。そうですよね、うん、へえ、イティーズね、で行って受け入れてくれて、そこで、まあ、うん、カルチャーショックですね、うん、何にもないし、うん、動物しかいないという、馬をお世話したことないのに君は馬担当だからと言われて、だって僕テレビであなた馬のなんか世話してる姿見たもん。なんか、そうですか。いや本当に出産とかしてなかった。いや、もう出産して、ね、種付け、出産、調教、いろいろやってました。調教までね。え、それ幸せだった結構。いや、最初もう戸惑いだらけですよ。最初ってさ、ってもう十何年戸惑ってました、ずっと。はあ、これでいいんやろか、俺はこれでいいんやろかって思いながら、でも動物たちがね、うん、受け入れてくれたんでね、すごく助かりました。今持っても本当思います、動物ありがとうって本当に思います、うん、ね。それで、そうだから、ムツゴロウ王国の藤本くんっていうイメージがあったんだけどね。そうですね、みんなそう言ってくれますね。もともとはやっぱり博多でその、まあ、あの音楽活動を、ね、はい、やられて、やってました。1970年代の頃でしょ。もそもそもまだ若い。もう、そうですよ、だから74年に大学入ったんで、18 で、ね、で中洲でやってたのがな、うん、ね、80年代前。あ、中洲でやっとった。あ、やってました。あ、その頃のやっぱ川田君とかあった。そうです、川田君と知り合って、そこで。あ、ほんと、多分そこよね。うん、うん、懐かしいわ、ね。それで40数年ぶりに今日、ね、川崎で。こんなことある。ね、どれも死にそうになってたから、ちょっとやっとね、今回あの今月で1年、まあ5月で1年ぶりになるんですけど、だからちょうど今ぐらいの、去年の今ぐらいの時期っていうのはね、体の異変がちょっと起き始めた頃。ああ、そうですか。そうそう、それで分からんで、がんって分からんで、あのいろいろ、うん、あのあちこち病院行ってた頃ですね。で、5月の頭に外科手術から始まったんで、それで運よくね、外科手術で命が助かったんよ。ね、すごいっすよ ね、 ね、運がやっぱりいいのか、まだあの
遠くに行かせていただけない、うん、免許ももらえないかもしれない、卒業できない、卒業できないかもしれない、生まれた生命力だと思いますね。あ、たくさん動物も見てきてますけど、あ、なるほどね、そういうタイプの人がいますもん。あ、動物の中にも、動物の中にも長生きすること、あ、そうなんだね、うん、はね、ね、あの今日はね早速アルバムをねお持ちいただきましたけども、この1曲目はこの愛の力の、はい、うん、というアルバム、これまた可愛いね、こう映像も撮ってますけども、こう動物の絵がこうね、はい、で、あの先ほどねちょっとあのお聞きしたんですけども、ライブは映像と動物の映像を流しながら、はい、そうなんです、はい、歌う歌って、はい、動物ブルースみたいな、はい、そうですね、多いですね、動物の曲がほとんどです。本当、人間向けな曲はあんまりないですね。それも面白い、うん、ということでね、タイトル曲、これ愛があるから、そっちが先ですか、愛があるからが先ね、そうでしたね、お聞きしましょう、愛があるから、
きてゆく ということでエコーズ、愛があるからお届けしました。ありがとうございました。これ素晴らしいじゃないですか。このなんか平和なね気持ちになりますね。本当ですか。そう、あのエコーズっていうバンドをねやられてて、あの今ちょっとメンバーの話とか聞いてたんですけども、これはあの北海道でいらっしゃる時に作った。そうです、はい。でメンバーどういう形になってるんですかね。あの基本エコーズはいろんな人と一緒にやりたいもので、メンバーはっきりパーマネントになってないんですけど、はいはい、まあ、強いて言えば、うん、八木信夫さんは必ずいると。ハーモニカの八木信夫さんは必ずいらっしゃって、そうなんですね、はいはい、あとはその北海道にいる時は北海道のドラムの佐藤雄一さんと、うん、あと旭川に住まれてるベースのタンク宮本さんと、はい、そのトリオプラスワン八木さんと回ることが多いですが、はいはいはい、最近私九州に戻りましたので、はいはい、いろんな方と、ああ梅ちゃんとかとやってます。ああ九州はねもうみんな人もね、そうですね、九州の友、茂木さんも一緒し、茂木くんとかあのあれ川島くんとか、うん、ドラムの川島なんともしようってね、シーナンドロケですね、気持ちいいよあの人もあのクリスタルキングの、うん、あのヒロミさん、今ギルさんもこの間やらせてもらって、ね、もうベストメンバーで、もう気持ちいい、ね、最高。なんかありがたいもん、なんかね、あのでもあれですかね、その北海道でその生活、あの動物王国が、はいはい、終わってからやっぱりバンド活動っていうのをあの頻繁に、いえ、あのいる時から、あ、そうなんだ、はい、もうエコーズ作って12年目なんですよ。なるほど。その前もぼちぼちやってたんですけど、うん、はっきり活動しだしたのは12年前から、この名前で動物の歌を作って、うーん、これを広げていきたいなと思ってやってます。だからなんだろう、あの今は猫、あ、はい、猫を待ってます。でもあれ猫どうしてんの今、あの親戚のおばちゃんにご飯やとってねっつって俺ね3匹あの横浜におる時はこうとったんよ。あ、うん、でまああのもう随分老衰で亡くなったりとかね、あと米軍の近くだったんで、はいはいはい、米軍住宅の近くだったので、置いていっちゃったりするんだよね。あ、そうでしょうね。それは子供たちを育てたら3匹ぐらいになっちゃってさ、で庭で話し合いしてたのよ。で、あのね、隣の犬とすごい最初の猫が仲良くなっちゃって、はいはいはい、でお互いに日向ぼっこしたりしてたんだけど、うん、いいですね、冬の寒い日にね、そのもう老衰で、うん、そのジョンっていう犬の小屋の前で雪の中亡くなってた。あ、そしたら英字新聞で来るんであって、そのあの軍人さんとか近くにね、やっぱそういうアメリカの人が住んでて新聞に来るんで、翌日ジョンも亡くなったのよ。あら、そういうことがあるんだ。あります。びっくりしたね、はい、追いかけて、そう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 、そういう話をね隣のおばちゃんとしながらね、いや、うん、お酒を汲み返したことがありましたけども、酒飲む必要もないんだけどそういう思い出がありましたけども、そのや、ね、あのこのでもハープの八木さんももうベテラン中のベテランじゃないですか。もう、ね、レジェンドですよ、ね、すごいですよね。まだねフェイスブックでつながってるんだからお会いしたことなくて、はは、うん、もうぜひね八木さんゲストで来てね、ぜひ。そうか、そういうことで、でも北海道の今朝とかダウンタウンの新井武さんからもね、はい、メール入っててね、はい、やっぱりしばらく北海道にねちょっといらっしゃった、新井さんもいらっしゃったからちょこちょこっと一緒にさせてもらってました。で
今はもう基本的に九州で。そうですね、拠点は九州にして、はい、でもまあ出かけるのは全然平気なんで、うん、出歩いてます。本当、ね、素晴らしい。今日お土産いただきましたよ、松下さん、はい、これ何？桜ひよこって、今限定ですかね。限定ですね。桜の季節の、ね、美味しいんです。そうそう、博多のぜひぜひ食べてください。ありがとうございます。これも、これはあの、あれやろ、小倉のお菓子かな。神代子、懐かしいね。昔からあるね、うん、あ、そうなんですか。めっちゃ昔からあります。はい、もうすごいよ。 あんこのお菓子です、ありがとうございます、うんうん、ありがとうございます、ねね、ということでお便りいきますか。おかあ、お願いしますかね、はい、まず、はい、ね、お仲間だと思います、うん、誰？中野茂樹さん、ハーモニカ中野茂樹さんいただきました、はいはい、本日博多はポカポカ陽気、うん、春の訪れを感じます、うん、前回の音楽魂、うん、金尾芳郎、人生最大の難関を突破し、うん、以前よりたくましく見える姿に、うん、驚くとともに貴殿の努力と執念に感、うん、尊敬の念を抱いた次第です、うん、そしてあの頃よく歌っていた、うん、ホイトアクストン風、ああ、ホイットアクソンっていたんで、アクストン俺は結構好きだった。風のオリジナル曲が聴けて、うん、感動ものでしたよ。本日名優藤本雄二がゲストって聞いてファックスしました、うん、ここ10年くらい、うん、エコーズ藤本との付き合いです、うん、動物たちをモチーフというか、うん、テーマにしたブルーステイストの オリジナル曲を中心と、うん、中心としたライブ、うん、実に楽しいです。はいはい、ところで藤本くんもライブ喫茶昭和にいたとのこと知らなかった。そうですって。おったっすよ、ちょこちょこ出よったで。おそらく時代が違ったのかなって書いてます。同じよかっこ同じよ。茂木古いもんね、もうそう、うん、うん、なんか茂木さんはだって甲斐義弘とやってたでしょ。ここに書いてますね、1971年から77年頃に出演や、うん、何かに関わっていた。最初は甲斐さんとって書いてますけど、はいはいはい、ね、ね、今年はできたら金尾商店とエコーズジョイントライブやれたらいいなと思います、うん、いいね、博多か東京で、うん、博多か東京でどちらか、ね、東京でも行きます、ね、東京でも、うん、リクエストいただいてますよ、うん、藤本さんに、はい、我が友向く、愛の力、雑種三兄弟のいずれかまたは全曲かっこ笑い。なんか今日ギター持ってきてもらって、ね、生歌う、それとも、はい、もう一回もうちょっと聞く、ね、生歌一回歌う、まあ、あ、そうですか、はい、え、いきなり言っちゃう、先じゃあ聞いちゃう、あの CD を聞いちゃいますか、うん、音楽聞きますか、はい、もうあと愛があるからっていうね、今歌ったの、今あの、うん、このアルバム、これタイトルでいいんですか。タイトルです、はい、この中我が友向くが入ってます、ね、あ、これね、どっち、どうしようか、愛の力でも全然、まあ、2曲目さっき言っていたのはこっちの愛の力、うんうん、それでも、ね、愛の力、あの茂木さんのリクエスト、愛の力、愛の力、愛の力、うん、愛の力じゃかける、歌なんで、そうそう、どちらでも、はい、歌はさっきのね、バウアーって入ってるやつ、あ、そうやね、ということで、ね、わけわからん俺たちのね話の愛の力っていうアルバムのタイトルになってます、愛の力、ね、ファーストアルバム愛の力、はい、
い、ありがとうございます。エコーズ愛の力をお届けしました。ね、これも渋いですよ ね、 なんかね、ありがとうございます、ね、もう今日初めて聞いたんよ。かっこいいですね、嬉しい。なんも音機関でさ、ゲストによく迎えるよね。信頼関係で、まあ、お友達という。いや、もう大体機関で分かるもん。おそらくこんな感じだろう。あ、そうですか。そうそうそうみんな好きなの、あの、同じだ。なんかでもこうやって元気にこう会えたっていうのは良かったね。本当良かったですもん、ね、ものすごい俺も元気もらう。いや本当にもう、あ、ひょっとしたらちょっとね、あの、どうなってたか分かんないような、去年 の、 のね、あの時点ではちょっと危なかったよ。かったのね、本当はね、これで結構ね、ということでね、今日はね、エコーズのね、藤本さん、あの、お越しいただいておりますけど、お便りいきますか。またお便り、はい、はい、これは博多のミキさんですね、うん、皆さんこんにちは、はい、よく晴れてるはずの博多。ミキさん知っとでもないです。あ、知ってますよね。実は昨日あるバンドのツアーに同行してますので天気予報を見て書いています、うん、先週の金玉も変わらず素敵な時間が流れてましたね。楽しかったです。そして今週は待ってました藤本雄二さんです、うん、自分は知ってますけどこの番組としてはようこそですね。初めてます。あ、そうだね、初めて、ね、はい、藤本さんのムツゴロウ動物王国バンド、うん、エコーズのステージはスクリーンにいろんな動物などの写真を写しながら、うん、そのテーマに沿った曲が始まるという楽しいステージ、ね、それは、ね、さっき知ったの。あ、ね、うん、あ、ここにね、今日もね、あの、おそらく生歌を歌っていただくときにこう、あの、これ何て言うんだっけ、あの、携帯の大きいやつ、 iPad ですね、これは、はい、携帯の大きいやつね、まあ間違いない。そこにね、今日も持っていただいてさ、はい、いろんな動物を写しながら、ほうほう、それをテーマに沿った曲、うん、そうですね、があるんですね、はい、あの、犬の鳴き声が入ってたりとかね、うん、犬の歌とかね、本当に、うん、あの、楽しいライブですって書いてます。ありがとうございます。おまけにメンバーが藤本さんをはじめ、うん、ドラムは川島さん、うん、ベースに梅さん、うん、キーボードは今久玲ひろみさん、うん、そしてハーモニカは茂木さんです、うん、圧倒的に素晴らしい演奏です。うん、またロッキーの歌聞きたいです。ありがとうございます。今日はあっという間の1時間リラックスして楽しんでくださいね。カナオさん、投稿でレコーディングの様子を拝見しました、うん、アンディもクラリネットもテナーも両方吹いてたみたいだし、うん、そうそう、音を聞くのが楽しみです。あの、今レコーディングしてて、あの、昭和時代に歌ってた、どっちかっていうとそのブルージーな曲とかラグタイム風なのとか、はいはい、ジャジーな曲があって、それをねレコーディング6曲したんですよ。わ、楽しいですね。でその中にあのサックスとクラリネットを入れたかったんで、たまたまあのご縁があった、今なんだっけ、元バンバンバザールかなっていうバンドをやってた、はいはい、安藤さんね、うん、安藤健二君に連絡したら九州におったんよ、うん、でいや空いてますから行きますとか言って、この間来てくれた。ああ、そうですか、うん、ね、ちょっと録音したけどね、あの、お楽しみください。あの、はい、結構いい感じになっとると思うよ、うん、あの、僕の一面なんで、で、まあ、違うちょっとロックテイストのやつをまた録音しようと思うんですけどね、はいはい、後日菊田俊介君ってあの、はいはい、ギター の、はい、あのブルースの、彼プロデュースですね今回ね。あ、うん、で、あの、リーちゃんのピアノが、お、はい、すごい、で、シカゴに行く前に撮りたかったんで、はい、だ結構タイトなスケジュールで、うん、リーちゃんが行くちょい前に撮ったんで、ね、リーちゃんシカゴ行きましたね、行きましたね、はい、さてまた個人的な話ですけど、うん、オイラは水曜日にチェロとコントラバスの二重奏のライブを楽しんだ後、昨日から友達のバンドのツアーが始まってまして、今日は大分県の宇佐市に行くところです。宇佐、宇佐、メイドインウサっていうの、 US それね、ウサね、なるほどね、なあ、かっこいいね。そう、水曜日の夜、会場で会長にお会いしました。会長がカナオの、ね、うん、カナオは体調は土源あって心配されてましたよ。おかげさまでです ね、割といいですね。ただね、肺炎になってしまって、ちょっとそれ時間かかってですね、うん、あの、開始で肺炎ってなかなか治んないって言われてたんだけど、僕もでもがんも治んないって言われてたからね、うん、一生抗がん剤すごいよ、で、あの、モグラ叩きあるじゃないですかとか言うわけ、医者が。
一生そんな感じって言うわけ、冗談じゃないよっていう感じで、そしたらもう2回目ぐらいの双眼鏡でも聞けたから、素晴らしい生命力、まあね、うん、でも肺炎の方がね難しい。あ、そうですか、うん、息苦しいから。いやでも歌ってるし、まあ、まあ歌えるようになりましたね。勝つんやない。でもね、世の中やっぱりそういう方が多いので、いろんな相談を受けますよ。皆さん元気にね、はいはい、過ごしていただきたいと思います。はい、ミキさんありがとうございます。はい、ミキさんありがとうございます。ありがとうございます、ミキさん。じゃあね、藤本さんの今日生歌をちょっと、生歌いきます。早速ね、生歌はそう、何にしますか。なんか犬の歌をね、歌おうかなと思ってます。犬、はい、犬の歌、犬の歌ついでだから、ここにあの iPad 持ってきて、今ね映像を撮ってますけど、こういうふうな、うん、あのプロジェクターとか持ち歩いてるみたいですね。はい、ね、ステージでね、ライブやらがありますから、はいはい、うん、あ、それあるといいですね。すごいね、ステージが。やっちゃってもいいんですかね。はい、どうぞ。はい、じゃあこれスライドショーみたいにしてね、はい、やりますからね。いきます。いつも言われてるけどうるさいね、そんなにそこまでうるさいかな、だってしょうがないよ、僕はビーグルゲーム、も言われてるけど癒やしいね、そんなにそこまで癒やしいかな、食べ出したら止まらない私はバグ、いつもどこかで、はい、どこかでいつもどこかで Let me tell you baby、 カノさん、ロスコソロ、あ、言えてますね、なんかね、うん、ギュッと抱きしめて苦しいとか、そうそうそう、なんかやっぱりこう、ね、動物でこういうブルースをやる人ってなかなか多くないですよね。多くないと思います。いないよね、はい、ね、いないでしょ、うん、動物のブルースね、素晴らしい、 いいですね、ね、うん、楽しいよね。楽しい、もう本人が一番楽しいです。やっぱりブルースでやっぱ本人が楽しくね、いいね、やるのが一番みたいですね。なんかそれぞれあの
なんかね、あのちゃんと決まりきったような音楽じゃないから自分が楽しめれば自由に、ね、楽しんで、うんうん、いいですよね。ありがとうございます。これ犬の歌でいいんですか、タイトルは。レッドミーテルユーベイビーって英語のタイトルついてますけど、はい、一言言わしちゃりっていう九州弁で、そうそうそう、一言言わして、うん、言わしちゃりっていう、言わしちゃり、言わせて、言わせてください、言わせてください、一言言わせんねっていうのは違う。あ、似てます。言わせんね、あ、言わせんっていうのはね、また違うんよ。あのなんかかっこいいねとか、あ、言わせんねって言わせんねっていう、そうやね、そうそう、あの言わせんね、難しいよね九州で。北九州のは違うよ、またね。いや、うん、なんとか木とか、な、ね、出張になったら、うん、とかね、茶とかね、木とかが入る、何しよんかっていう、だから割と田川とかに似てますよね。地方弁似てますよ、うん、あの博多はまた違うんよ。博多はほらなんとか草とか言うよね。草言いますね、草言うよね、うん、博多、うん、博多の人たちはね、俺たち北九州とか能形とか、あの田川のデルタ3トライアングルの人たちを差別するからね俺たちが、まあ、博多のね、え、ちくわーとか言ってさ、ちくわーってしゃがしいよ。ちょっと下に見られちゃうけど、そうそうそう、都会じゃないって感じ。そうそう、ずっと差別されとけ、やっぱブルーチーなあれ曲が生まれるよ。なんか、なんかきさんってね、会長と一緒よ、なんかきさんって。そうそう、なんかきさん。もう会長はもう。なんかきさんっていうのは挨拶みたいですね。いや、きさんっていう。言うたらいけんよ。言うたらダメ。だって俺、あの、コージおうちっておるやない。コージの映画作った監督がおって、俺の大学のさ後輩なんよ、佐藤監督ね、うん、佐藤君で、それがさ、田川にね、もう行ったらね、あの若い頃学生時代に田川駅降りただけで暮らされるっていうわけよ。なしかわからんなんて、駅降りたら叩かれるとですよね。そんなとこある、めちゃくちゃそんなとこあります。いやいや、それはまあ極端だけど、でも真剣に言ってたよ。言ってました、ね、なしかしら、またあそこ駅降りたら絶対暮らされるんですよねとか言うわけよ。本当やお前。もうすごいとこだ、まあ、うん、いや、まあそれはね、あの、そういうね、あの九州のね話もいろいろありますけど、はい、そうだ、うん、先週ほら、あ、今日忘れない、ごめん、俺忘れないうちにリクエストが来てて、はい、それをね、藤本さんと一緒にね、あ、ちょっと、はい、あのやろうかなと思うんですけど、あの、はい、ちょっとさっき僕の個人的なその癌の話をね、はい、ステージ4で、あの僕はなんとか生き延びてるんですけども、今現在その入院中で、抗がん剤治療をやられてる方からリクエストが来ましてですね、それ父親の、僕のが作った父親の歌で、父に会えなかった時の作った歌なんですけども、それをぜひっていうことでですね、あの、まあ、抗がん剤治療もいろいろあると思いますけども、大変だと思いますけどもですね、あの本当日々ね、がんの治療も変わってきてるんで、あのかなり良くなってると思いますね、あのそう思うよね。で、そのリクエスト曲をね、やろうと思うんですけど、風の中で立ってて、ね、そう、風の中で立てっていう歌なんですけどもね、はい、これは、ね、今日藤本さんと初めてやりますけども、どうですかね。はい、ぜひお願いします。聞いてね、今聞いてもらってるのかな。そうそう、室で、だから、あの病室でね、今聞いてくれてると思うんですよね。あ、だから頑張ってください、頑張っていただきたいと思います。松下さんの方からちょっと一言、今チューニングしてます。ビンちゃん頑張ってね。ビンちゃん、ビンちゃん、ビンちゃん、あさみさん、あさみさん ね、 ね、本当にね、大丈夫よ、カナオさんも、あの、こうやってね、元気になったから、そう、今ね、本当にね、本当元気になる人全然いっぱい、うん、多いよね、うん、で、たくさんやっぱりその抱えてる方がね、いらっしゃるんで、本当になんかね、なんだろう、皆さん本当に辛いかもしれませんけども、どうか一つ頑張っていただきたいと思います。風の中で、じゃあ盾をね、やらせていただきましょう。Thank you.
が吹いていた。生まれたところもいつの日か、知らない街に気はいつでも束の間に消えるもの、悲しみはいつしか通り過ぎるもの。
はい、浅見さんのリクエストの答えしました。風の中で歌ってね、はい、一日も早くね元気になってください、はい、よろしくお願いいたします。やってください。ということでですね、今日は藤本雄二さん お越しいただいておりますけども、はい、生歌をちょっとどうしましょうか。もう今日は生CD かけますか。 CD はね、ムツゴロウさんの作詞のあれはどうですか。あれ、あります、ムツゴロウさん作詞、はい、これはほうほうほう、我がこれは僕って、愛があるからの中からですね、はい、そうですね、はい、7曲目に入ってます。はい、タイトルは我が友もむくっていう、はい、このはい、はい、よろしくお願いします。タイトルあります。風が最初に生まれ、風は友として花粉を連れてきた。花は緑の布団に眠り、やがて犬と人が出会った。私の家にふと訪れた風が最初に生まれ、命を運ぶ、命を広める。
えー、イエイ。我が友ムク。ムク。ね、これあのー。ムクってお名前でしょ？はい。そうそうそう。このワンちゃんの。ね、この子です。ああ、そうなんだ。これがね、あの動物王国のね、温帯の。ね、うん、作詞ですよね、はい、ということでムツゴロウさんの作詞、はい、ムツゴロウさんの作詞ですよ ね、 でしたね、今のはね、ということで今日はね藤本さん、今日お友達の高尾さん、そうなんです高尾さんご無沙汰してます、お友達の高尾さん応援に来て しばらく無理ですね、なんかね、あと何年ぶりかですよね、ね、本当しばらくです、うん、あ、あのコロナとかもあったんで計算すると10年ぶりぐらい、ああそうなんや、そのくらい経ちますかね、経ちますよね、 CD 出した、CD のそうジャケット、そうそうそう、ジャケット撮ってきてね、宮田さん、ね、そうそう、宮田さんもね、いろいろね、あの時が経ってあのエンジニアのね宮田君も亡くなってしまったんですけど、うんうん、とても残念ですけど ね、 あちょっとね、はいはい、さっきにお便り来たんでちょっと読ませてくださいね、うんうん、春爛漫、命の息吹を感じる季節、エコーズ追っかけの一人として藤本さんの出演が嬉しいです、はいはい、久しぶりの再会を楽しんでくださいね、うん、そしてくれぐれもお体に気をつけてください、はいはい、博多凱旋ライブお待ちしています、はい、バイ不良中年の恵子不良中年の ね、 恵子ね走りだね恵子ちゃんねあそうなんですねで俺知ってる頃まず中学生だったもん、あ昭和見に来てあなんか制服で ね、 す、 ね、うん、すごいですね、だからもうあの人ほどの追っかけはいないもうすごい生き字引きの世の中いないと思うよ本当ですか、うんうん、昨日ね岩切さんにお疲れ様でしたと伝えてきました、とても安らかなお顔でした、そうそう、僕らはねもうみんな知ってるよね、昭和でやっぱりそのサブチーフもやってたり、あそうなんですね、で僕はその前にもうデビューしちゃったんで、うん、知らなかったんだけど世界歌謡祭とかまで行ってね、岩切さんデビューされてね、あの元気でやられてたんだけども本当にとてもね残念で、僕と同じステージ4やったんよね、あそうなんだ、うん、であの一緒に頑張ろうってあの福岡帰った時一緒に言って酒飲んだことだったんだけどね、そう私も打ち上げでね、あなたも言いましたよね、白浜くんがねギター、みんなねみんなね、あの藤本さんもよく知ってる、じゃあ皆さんお仲間ですか、高尾さんもあります、ね、もう残念ですけどもね、まあその分自分たちもね頑張ってね楽しくね、うん、あの岩切さんの分もねあの生きていきたいと思います、ね、楽しく生きていきましょう、うん、ということでね、あの今日藤本さんねあのゲストに来ていただきましたけども、最後にね、この素敵なあの愛いっぱいのアルバムの中からですね、最後にお届けしたいと思いますけども、しげきさんのリクエストね、しげきのリクエスト、雑種三兄弟兄弟雑種やめなさい、その上目遣い、それで許してもらおうと、昨日外で何をして、左足に怪我をしたの、嘘でしょ、今は右足上げて、今日はね、あのエコーズの藤本さんお越しいただいておりますけども、はい、いかがでしたでしょうか、ね、これもまた面白いね、雑誌さん、今日はありがとうございます、ねね、動物の気持ちになると、ね、すごい本当の話です、楽しいね、本当の話、うん、そう ね、 ね、高尾さん声が、うん、なんかないですか、うん、告知かなんか、あ久しぶり、同級生、同級生、同学部の同級生だったんですね、音楽部、あそうなんだ、岩切さんが、岩切さんももちろん先輩で、先輩で、先輩で音楽部、本当高校の音楽部ですか、いや大学です、大学の音楽部、ね、音楽部、同じ芸術学部だったんですよ、あそうなんですね、そうなんだね、
いいですね。こっちは成功してこっちは失敗しすごい楽しい。いやもうでもこのね年齢でみんなで会えばいいですよね。奇跡的なことですね。なかなかねもう今難しくなってきたからね。そうですね。もう本当に会いたい時に会っとかないと。そうなんです。もうよかった、来れてよかったですね。よかったです。ありがとうございます。ありがとうございます。お名前はずっと伺ってたんで、ね、動物王国に。いや、ね、そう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 。だからまああのミュージシャンとしてね、この会うのは。ね、そうですね、今回は初めてかもしれないですね、うん、ねぜひなんかね、うん、だって俺もう馬の出産の人かと思ってたもん、ね、獣医さんが、ね、九州とか行ったらまたねよろしくお願いします、ね、ぜひ ね, ぜひねうちに泊まってください。お願いいたします。ということでね今日は藤本結衣さんお届けしました、あのエコーズのね、はい、お越しいただきました、ありがとうございました。ありがとうございました。お相手は松下俊美と、はい、金尾志郎でございます。高尾さんもどうもありがとうございました。また来週お会いいたしましょう。来週は武田和夫さんクリエーションですね、お楽しみください。思い出が流れる春に罠の花が辺りを埋め尽くす行き交う人の中に後ろ姿優しいあの人は